今ちょっと節制をしているのでね、いや、この間のこれ、なんか僕の話なんですけど、すいませんね、あの2個連続撮影が入ったんですけど、それどっちも俺、肌出さなきゃいけなくて、めちゃめちゃ大変してたんです。だからもう、本当に朝夕走って、で、飯も炭水化物全切りして、で、筋トレして、半身浴して、ずーっと2週間くらいずーっとやってたの。そう、それでだいぶ落ちたんだけど、まあ、だから、なんだろうな、まあ、お仕事の一環だよね。なんかこう、役者とかって。その、ね、なんかやはり、単純にプライドとしては嫌じゃない？その、役者で肌を出さなきゃいけないってなった時に、お腹出てたら嫌でしょ？ね。しかも浮気とかするような役なのにさ、なんか説得力なくなるでしょ？お腹出てたりとかしたな。ね。それはね。うん。それはあるんですよ、達子さん。ね。はい。もうプランが大好きです。はい。じゃあ買ってきてください。よろしくお願いします。はい。ヨコさんからとっても可愛いって言いますね。座り方が可愛いって言ってますよ。はい。ね。バーチャさんですね。バーチャさん。はい。リスナーの皆さん、ゲストを助けるためにコメント欄でお願いします。ありがたい、ありがたいですね。タスカさん、ありがとうございます。あのね、緊張しちゃってね、全然喋ってくれないから。ね、本当に。いつも見させていただきます。ケイさん来てますね。はい、よろしくお願いいたしますね。はい、よろしくお願いいたします。で、レモンさん、ディズニーの世界に存在しそう。確かに。服がそうだからじゃない？多分。ちょっと結婚式に行ってまして。ああ、そのまま来たのね。なるほどね。あ、そっか、日曜日だもんね。結婚式多いわね。そう、確かにね。確かに。俺も最初見たときに、なんか、アナと雪の女王みたいなのってちょっと思ったけど、ね、これで青だったらアナと雪の女王だもんね。あ、だからハロウィンも近いからなのかなっていうのもちょっとあったんだけどね。うん。昨日ね、そう、僕、思い出した。昨日ね、ずっと8時、9時ぐらいに、子供たちの声がすげえするの。俺の家の近くで。だから、そんな時間に子供たちが遊んでる子ってほぼないから、どうだろうと思って、ちょっと見に行ったの、ちらっと。そしたらね、変装した。子供たちが児童会みたいな感じなのかなっていうのも変装してトリックアトリートってやってたよ。そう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 、なるほどなって思って、あ、そっか、ハロウィンだもんなって思ってね、本当に。そう、ハロウィン近いんだよ。ハロウィンなんか仮装パーティーとか参加した？してないの？まだしてないですね。する予定はある？予定は全くない感じ。なんかね、俺さ、なんかさ、役者魂なんかわかんないけど、やるんだったらガチやるよね。だから、その、中途半端な化粧じゃなくて、もう、がっちりやりたいよね。そうそう、あのね、ドラキュラみたいなのとか、もう、がっちりやる。なんか、がっちりやる。真っ白にして、なんか、本当に、特殊メイクぐらいやりたいぐらいの感じだね。はい。ということでですね、はい。もう大丈夫ですか？うん。はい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 、ということでですね、ここからはですね、ヤフーショッピングライブの方もおります。ここからですね、ヤフーショッピングライブとクルーズ TV の方でですね、二つのカメラでですね、ご覧になっていただければと思いますので、よろしくお願いいたします。じゃあ、失礼しましたね。はい、ヤフーショッピングライブの皆様に向けてですね、お客さん違うのでね、うん、そちらに向けて自己紹介の方をしていこうと思います。はい、本日は MC をいただいています、森田と言います。普段俳優やってまーす。よろしくお願いいたしまーす。はい、続きまして、カメラです。はい、マオでーす。はい、こっち、あの、携帯です。はい、はい、はい、フリーで、タレント文字でやってます。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いいたします。そして、はい、杉浦で役者と村見アイドルやってます。よろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いいたします。そして、妹と申します。バラード系や、時々演歌を歌っています。演歌を歌っています。そうなんです。はい、よろしくお願いいたします。でもなんかね、演歌とか歌い始めたらさ、なんとかの貴公子とか言って言われそうな感じのイメージなんですよね。そんな感じがする。はい、よろしくお願いしますね。はい、昔の氷川きよしみたいになればいいのに。はい、よろしくお願いします。はい、ということで、ここからはですね、ショッピングライブのクルーズ TV の放送も合流です。ここですね、クルーズ TV って何っていう方に紹介です。毎週ですね、木曜日と日曜日の週2回、7時から90分間アメバネ集で生放送している番組です。クルーズ TV はですね、東京にあるセレクトショップクルーズ内にあるですね、クルーズ世田谷スタジオより生放送でお届けしています。観覧もできますので、観覧ご希望の方はぜひお越しくださいませ。スタジオのあるこの場所ですね、ここですね、はい、セレクトショップクルーズはですね、ヤフーショッピング内にですね、お店を出店していて、海外ブランドを中心に150ブランド5000商品を取り扱っております。ぜひショッピングページの方もご覧ください。ということでですね、ここからファッションコーナー。
ね、前回ね、出なかったからみんな知らないと思うんだけどね、実はね、あのね、うちの社長、社長を呼んで、真ん中に呼んでですね、あの、ヤフーショッピングライブの方を進めていくんですけど、前回出てないんですよ、人が多かったので。知らないと思いますけどね、社長実はね、髪を切ってね、今さっぱりしてるんです。ちょっと楽しみにしといて。はい、よろしくお願いします。ということでね、呼びましょう。大西さん出てきて。はーい、どうぞ。じゃあ、一個開けてもらって、はい、ここにね、はい、ごめんなさいね、女の子の間じゃないとね、気にお願いします。はい、どうぞ、入ってください、大西さん。すぐに前から開けてください。はい、大西さんでーす。はい。ということでですね、大西さんです。はい、どうですか、今日は。え、今日はどうですか、女の子に囲まれて。今日はね、さっきまで上野に出かけてね、急いで帰ってきたんだよね。急いだんだよね、俺。元気な、そして、なんでそんな元気ないんすか。はい、疲れたね。まあ、だから昔のそのニュース、そのね、3人とわかんないとか、昔のその昼の番組とかでいうドン小西さんだと思ってください。昨日渋谷にいたんだよ。はいはいはい。何上映会イベントで、はいはいはい、渋谷、ね、渋谷に夕方行ったら、うん、すごいね、機動隊とかいっぱいいて、ね、そうなんだよ、そうハロウィンすごいのよ、最近、ね、すごかったよ、そう、あの経済効果、クリスマスやるって言われてるからね、そう、あれだよ、仮装でやっぱお金みんな使うから、それで経済効果すげえ、だからハロウィンの方がクリスマスよりあるらしい、っていうのは聞いた、そうですね、はい、あのね、早速つけたり、今。うるせえな、うるせえな、社長。うるせえ、うるせえ。はい。早速ですね、商品の方をね、紹介していこうと思います。それでは、本日の商品紹介スタートです。ということですね、はい。一番最初はですね、ホリスターの寝るシャツですね。こちら、湯葉を取ってもらって、はい。こちらに出てきてもらって、広めて、見せてもらってよろしいですか。はい。こちらですね、はい。はい、ということですね、紹介させていきます。ホリスターのですね、ネルシャツで。え、早速カントに気がついた今。ホルスター。あ、やっぱし。うるせえ、マジで。ホルスターって言うやん。ホリスターのネルシャツです。はい。2000年にスタートしたですね、アメリカはカリフォルニア初のブランドですね。カルヒアン。ダメだな、全然。今日、カルフォルニアのライフスタイル、サーフテイストを取り入れた大人気ブランドです。アメリカ、カルフォルニアのホリスターで、ホルスターって言っちゃね、なんだろうね。ホリスターで買い付けてきたアイテムです。遊び心ある配色が目を引くアイテムです。ね、はい、ホリスターですね。ですね、俺ね、さっき分かった。あのね、文章を読むからダメなんだ。俺ね、普通に言ったらホリスターって言うの。文章を読むから難しくなってるんだと思う。はい。それはね、言い訳。ダメじゃん。はい、ダメじゃん。それはもう頭の中入れますから。はい。ということでですね、ホリスターですね。はい。何回もですね、ホリスターを紹介してるんですけども、今回寝るシャツです。はい。ね、寝るシャツね。これ、パーカーとかもあるんですけど、これね、ホリスターのこれ。一応これ、ロゴなんですけど、カモメです。はい、もう間違いないです。カモメなんで、こういう、このネシャツとかってすごい合わせやすくて、実は。それこそね、白、今日なんですけど、白の、ロンティとか、そういうの下に着て、で、パーとかで合わせたりとかしたら、まあ、それだけでかっこいいっていう感じだな。まあ、でも、ホリスターって結構、こういう色とかのね、ところで遊びがあるので、そういったところでですね、いろんな着こなしとか、コーディネートとか楽しんでいただけると思います。会社が日本っぽくないよね。そうですね。どっちかというとちょっとアメリカ。ネイビーだってピンクが入ってるよね。そうですね。ピンクグリーンだね。そうですね。どっちかというとニューヨークとかあっち系のね、色っぽい感じがするかなっていう感じですね。ホリスさんですね。こちらの値段がですね、7560円ですね。ブランドもんで1万円切ってるネルシャツってそうそうって、はいね、ホリスさんにしては安い方なので、お買い求めしやすいかなっていう感じですね。はい。もしよかったらですね、受け取りいただければと思います。よろしくお願いいたしまーす。お願いします。はい、じゃ裏も見せてあげて、あ、こっちにも出てきてですね。はい。ね、裏も見せた感じですね。はい、こちらですね。でそちら表も見せてあげて、はい、ホリスさんもなんです。他にホリスさんの方もなんかいい特効になりますか？はい。大丈夫ですか？はい。ホリスさんはどこのブランドの姉妹ブランドですか？ホリスターはアバクロです。はい。よろしくお願いします。これね、はいね、ぜひぜひ、ご検討いただければと思います。すごく楽しいね、すごく楽しい色の配色になってるんでね、すごい遊びやすいと思います。よろしくお願いいたします。